県沖で地震。Seismic 推 intensity 定最大震度3。震度3。Seismic intensity 3. 東京23区付近に S 波が到達します。緊急地震速報。Earthquake early warning. 1、到達。地震情報。午前7時53分頃、最大震度2を観測する地震がありました。この地震による津波の心配はありません。震源地は福島県沖。震源の深さは50キロ。地震の規模を示すマグニチュードは 3.9 と推定されています。最大震度2の地震が発生しました。